ミルクセーキのミルクセーキ大作戦。はい、始まりました、ミルクセーキ大作戦。そう、長崎名物のミルクセーキは飲み物じゃなくて、せーの、食べ物です。はい、この番組はレインボー FM77.1MHz FM 諫早スタジオからお送りしております。そう、そんなミルクセーキみたいに地元の皆さんに愛されながら全国へ情報を発信していけるようにとの思いで活動している私たちミルクセーキがこの番組をお送りしています。ミルクセーキのあやのんこと宇佐美あやのと、あゆと、れいちゃんこと早川れいみと、きらここと南きらると、ぎーりおこと木更ぎりおと、チェリーこと相田さくら子の6人がお送りしてます。せーの、始まるばーい。この前ですね、桜味のジュースみたいなやつを買ったらめちゃめちゃ紙粘土の味がしました。イエーイ、始まりました、ミルクセーキ大作戦。イエーイ、長崎に春の訪れ感じてる皆さん、花粉にご注意を変なテンションのあゆちゃん、お帰りなさーい。ただいまー。先週ラジオもらえたけんね、もう寂しかったよ。あゆもみんなにそんなに会いたかったのか。やしやしいと思ったら今回はレイミがおりますせー。まあ、今回はミルキー4人でラジオをお届けします。よろしゅー。はーい、というわけでこれを聞きの皆さん、ぜひぜひ皆さんからのリクエストやメッセージなどなどいっぱい送ってほしいです。メッセージはファックス 0957-27-0840 27-0840、メールアドレスは niji@771fm.co.jp niji@771fm.co.jp FM 諫早のホームページ、そしてアプリからも受け付けておりますので送ってください。待ってます。ということで第3週目の今日はメッセージ紹介のコーナーです。ということで寄せられたメッセージをいくつか紹介していこうと思います。はい、では早速天の声さんをお呼びしましょう。せーの、天の声さん。今日はいらないです。最近多いね。呼ばれぞ。あのなんか何それ。呼ぶだけ呼んで放置で。はい、じゃあ行きましょう。ラジオネーム琥珀さん、ありがとうございます。静香さん、ミルキーの皆さん、こんばんは。こんばんは。最近寒かったり暑かったりしてますけど、体調大丈夫ですか？大丈夫。今回のお題ですけど、自分が春を感じるときは花粉の季節が来たときかな、うん、あとワシのワシ感じないよ。何て読むんだろう。ウグイスです。鳴き声が聞こえた時です。最後にくれぐれも体調を壊さないように気をつけてくださいとのことです。ありがとうございます。私が泣いたら春やとって。嬉しい。私が泣いたり、タカが泣いたりしたら春が来るんだね。ことはこの野郎。知らなかった。長崎市はウグースだからさ。長老は、わしが咲いたら、わしが咲いたら咲かないで。はい、退場。やっぱり呼ばれてなかった。はい、次、ホワイトシーガルさん、ありがとうございます。ミルクセーキの皆さん、こんばんは。さて、私は3日の長崎県や野球場の西武 VS 広島を観戦してきました。野球だ。はい、はい。試合は広島が 10-4 で勝ち。やばい、14って言った。勝ち。野球場もトレインビューで電車も見られ、まさに一石二鳥以上でした。そのためか電車が来るたびにコラボショットまで撮影していました。皆さんに質問です。スポーツ観戦したことあると思いますが、どんな競技ですか？
私は野球と駅伝です。あれだね、この方はきっと電車も好きなんだ、ね、ホワイトシーガル。シーガルって何でしょう。電車シーガルの名前。シーガルトみたいなやつ。シーガルはカモメってことは、ホワイトシーガルは白いカモメ。そう、どんな電車の名前やろかと。聞いてる人の話。ほら、長崎福岡の特急一人で聞いてる人の話。だから多分この人好きなんだなと思って、カモメ、白いカモメのところ。野球観戦じゃない、みんなスポーツ観戦。あゆあれだよ、パパがバスケしてるからバスケよく見に行ってた、ちっちゃい頃。あ、昨日も行ってた。だからバスケ見たことある。でもあれだ、長崎市の子たちって、うん、あの高層帯とかあるじゃないですか、うん、中層帯とか、うん、あの、うん、全部の学校でね、うん、運動会みたいにする、うんうん、だからそれで見るね。そう、自分らがね、うん、多分その学生時代みたいなやつあるけど、本格的なやつは、プロのやつはないの、ね、ないです。あ、本当。あ、昨日バレーバレーかな、バレーだ、バレー見たことある。いや、あれ見たやんか、みんな、ほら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 、何海のボートのやつ。おー、あー見たよ。スポーツはスポーツだな、競艇だね。そうそうそう。じゃあそれはそれでーす。じゃあそれでーす。それでーす。今度みんなでビファーレン見に行こう。え、なんかビファーレンも見たことあるキラ。なんだよ。じゃあ2回あるじゃん。あるあるある。あるじゃん。楽しかった。見に行きたい。ぜひぜひ行きましょう。行きましょう。お次行きます。はい、ラジオネームマーク主催、ありがとうございます。ありがとうございます。こんばんは。こんばんは。春を感じる瞬間ですが、家の近くの桜並木がだんだん咲いていくと、春が来てるなって、咲く前から散るまでその後も見れるので本当いいですよ。みんなのも知りたいねとのことです。みんなの、あ、みんなが春を感じる瞬間ってこと。キラはあれ、なんか街でさ、お店とかに入ったらなんか BGM がかかってるじゃないですか、うん、それがなんか春の歌みたいな。3月9日とか、そうそうそう、の時に、はいはい、春ってなる。卒業っぽい曲そうそうとか。確かに、そうそうそう、はいはい、リオはあの夢サイトってあるんですけど、まあ、今夢タウンなんですけど、ゲームセンターの前のコーナーって大体季節の品とかになるんですよ。そこにランドセルやら、あの、入学用のあの小学生の子が着るような洋服がバーって並んでると、あ、今から小学生に上がるんだなとか、選んでる子を見ると思いますね。ゲーセンにある。ゲーセンの前の広場、前のコーナーみたいな、特設会場ね。そこが春の応援フェアみたいな。ゲーセンにランドセル、UFO キャッチャーでランドセルを。やべえやべえ。じゃあ200円ぐらいで取れたりする。めっちゃラッキー。大事にせんやろうな。え、やだ。でも僕のランドセル、ゲーセンなんだ。パパが必死に取ったの。取りやすいように置いてもらったんだ。色選べないよ。200円で取れたんだ。本当はね、本当は青が良かったけど、出てきたのピンクだったんだ。しょうがねえよな。それはしょうがねえわ。綾乃は、綾乃春は、私は地面に、あの床が、桜が舞ってる時です。床に桜が舞ってる時。散ってる、散ってる。で、風でなんかふわーってなった。なんかおしゃれ、桜吹雪だよね。そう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 。あゆは、あゆはね、あれだね、3月はなんか似合わない髪色になってる人で、4月はちょっとダポってした制服を着てる人。え、何似合わないかな。だから高校とか卒業して優勝染めれるぜって言って、あ、去年のあゆちゃんみたいな人だな。いや、別にあゆは普通に茶色だったし。いや全然。え、じゃあさ、レイミとかさ、周りからずっとそう思われてるんかな。でも今の季節、寮浜の町でいつも目立つんですよ。冬とか夏とか目立つんですけど、なんか全然目立たないんですよ。あ、結構いるんだ。はい、みんな派手なんで明るいから。あ、卒業したてとかで、いや、もう色抜いちゃうみたいな。そう結構いますよ。だからバイトとかしてる時も、今の時期ってまだあの普通に学生は学生で学校行ってるじゃないですか、うん、でも学生っぽい人がこうちょっと派手な頭してたら、お、卒業したばっかりだなって思いながらレジしてる、うん、レジしてる、うん、そうね。でももうすぐ今度入学だしね、うん、なんかあのなんかこうさ、ピカピカのさ、制服っぽいのがさ、うん、多分うろうろするわな、うん、街をな。ひあのなんかもうそういうの覚えてる、ちゃんと自分の頃、うん、覚えてる、まあ、キラは覚えてるな。覚えてる、新鮮な記憶やんか。覚えてるよ。え、初めて制服着た時どうやった、キラ。え、なんか着られてる感ってなった。
いいみたいな、うん、でもちょっと似合うかもしれんと思ったちょっとそうあゆでも高校の時はあゆの高校のまあまあ可愛いやつだったからスカートめっちゃ曲げてイエーイみたいな感じで撮った写真そう確かにあゆのところそうちょっと着崩して撮った、うん、もうあの持って帰ってきたその日にした着崩したそうやるなそう、yeah. でも全然学校では真面目に着てたやっぱ怒られちゃうからいいね制服ね制服ね制服いいな、ね、いいなもうコスプレだもんな、ね、なんか受け入れたくない激クソ次行きましょう次はい歩くたけしの旅生活さんいただきましたありがとうございますありがとうございます皆様こんばんはこんばんは2015年春からアイドル現場に通うようになり、満4年となりますアイドルさんのアイドルさんの衣装は大体年中いつも半袖なので夏のあ冬のイベントでは寒そうだなぁと感じることがあるのですがステージのアイドルを見てめっちゃ暑いやんと思う機会が多いなん多いほどああ外も暖かくなったんだなと感じますなるほどねミルキーの皆さんはなぜか部屋に一年中出しっぱなしのものってありますか？うん、しっぱなしのもの急に出しっぱなしのものいや、なんでもじゃないなんでもじゃない加湿器とかさ、うん、例えば出しっぱなしのもの量多すぎてもうもうキラも全部出てるないなないな大体なんだよはい、ということでそろそろ時間となりましたメッセージいつでも待ってるので気軽にどんどん送ってください待ってまーすそれでは私は伊賀ミルクセーキの告知をさせていただきます3月17日日曜日は長崎市のクラブベータにて我らが誇る中二病リオのお誕生日会ミルタベが行われます、うんうん、いその日は初めての会場なのでみんな迷子にならないように気をつけてくださいみんな今週のミルクセーキに会えるのは日曜日だけですしかも日曜日はリオのお誕生日会みんなに祝ってもらえたら嬉しいのそして17日はさらにね新曲のリリース日でありみんなの前でお披露目もしちゃいますよやー盛りだくさんの日だからみんな遊びに来てください待ってますはい発表があります結構これあの大変もう2年ぐらいここでね FM 伊佐ヶ谷でずっとお世話になってたんですけども、ミルクセーキ大作戦はい、はい今日ですねご連絡がありましてこの季節は番組改編の季節ですね4月から、はい、4月と10月ですね、はい、でまた4月1日からあのやっぱりいろんな番組が始まったりとかねいろんなことがあるんで毎回あれなんですけども一応、ミルクセーキ大作戦2年間続けてきましたがこの番組に関しては継続が決定しましたそれだけではありません現在15分番組ですが30分に拡大されますどうしよう嬉しみどうしようあもうこの時間今週のミルクセーキ大作戦今日も楽しんでいただきましたあ今日も聞いてくれてありがとう毎週金曜の夜はぜひぜひ私たちミルクセーキにお付き合いいただけますようにそれではまた来週私たち長崎からミルクセーキでしたせーのおやすみミルクセーキやったーやったーやったー4月からやった